それではロードスター見ていきたいと思います。階層から見ていきます。まずはフロントバンパーの、右前です。綺麗な、感じですかね。まあ、ちょっとこの辺の飛び石傷があるのと、このリップ部分ですね、少しちょっと擦ってるところがあります。で、この辺りは綺麗な感じかな。ここはちょっと擦ってますかね。下から覗きますね。エンブレム周辺は綺麗な状態になっています。そして左前の方ですけれども、ちょっと飛び石傷がついてるかなという感じですかね。で、こちら側もここですね、ちょっと擦ってるような感じですね。で、ヘッドライトは左右ともクリアで綺麗な状態です。続いてボンネット、凹んでるところは特になさそうですかね。で、まあ、ボンネット全体的にはツヤもあって綺麗な状態です。で、ところどころですね、こういうちっちゃい飛び石傷があるかなというような感じになっております。こんな感じですね。続いて左側面見ていきます。フロントフェンダー周りもですね、こういうちっちゃい飛び石傷がちょこちょこっとついてる感じですかね。こんな感じの、フロントフェンダーになっております。で、ホイールが、BBS ですね。ホイール入ってるんですけども、左フロントちょっとガリ傷が多くてですね、ここですね、こんな感じで、ガリ傷がついてまして、このあたりもそうですね、ガリ傷がついてるといった感じです。で、タイヤの溝はですね、まだ残ってるので、このまま使えそうかなという感じですかね。で、ドアミラーは綺麗な状態で、助手席側のドア、こちらも綺麗ですね。で、サイドステップ周りですけれども、これは、この辺りは汚れですね。ちょっとすいません。落ちてなかったでした。サイドステップの方はこんな感じで、これも汚れかな？うん。ちょっとこの辺はすいません。汚れが落ちてなかったですね。で、左のリアフェンダー。綺麗な感じですね。で、ルーフサイド、このあたりも綺麗な状態になっております。で、左側面のへこみですけれども、特に見当たらなそうですね。そして左リアのホイールです。ここが少しだけガリ傷ありますかね。そこ以外は、こんな感じで綺麗な状態ですかね。あ、ここもちょっとだけガリ傷がついてますね。で、リアタイヤも溝はまだ残ってるので、このまま使えそうです。続いて、リアバンパーになります。リアバンパーの方は、特に気になるような傷は見当たらないですね。そしてトランク、凹んでるところはなさそうで、上面の傷なども、まあ、特になく綺麗な状態になってますね。で、続いて右側面見ていきまーす。右リアのフェンダー、綺麗な感じです。で、右リアのホイールですね。こちらの方は特にガリ傷はなく綺麗な状態ですね。で、そして右フロントの、ドア、こちらも綺麗ですね。サイドステップ周りもこんな感じで、特に気になるような傷は見当たらないかなという感じです。で、ドアミラーもね、綺麗ですね。そして、
ビフロントのフェンダーですけれども、こちらも特にね、気になるような傷はなくていた感じですかね。そして、右フロントのホイールです。右フロントホイールも、ガリ傷の方はね、なさそうですね。こんな感じで綺麗な状態です。で、右側面の凹みですけれども、特に見当たらなそうですね。そしてルーフです。メタルトップの、ルーフ。綺麗な感じですね。なんかね、特に傷はね、見当たらないかなという感じです。じゃあ、続いて内装見ていきます。運転席のドアトリム周りからですね。綺麗な感じですね。そして、スカフプレート周りも綺麗な状態で、フロア元の方もね、綺麗ですね。で、純正の、レカロシートが、装着されてまして、結構ね、綺麗な状態ですね。助手席側も、こんな感じで、綺麗ですね。そして、ステアリングですけれども、まあ、すれなどは特に見当たらず、綺麗な状態になっております。で、ダッシュボード上もこんな感じで綺麗ですね。で、モニターの方も綺麗な状態で、これは、なんだ、ビニールのテープがまだついたままなんですね。で、シフトノブ、ブーツ周りも綺麗な感じで、サイドブレーキの方もね、ブーツ周りも綺麗ですね。んなのがついてるんですね。こんな感じになっております。では、エンジンをかけてみたいと思います。エンジンかかるもね、スムーズな感じですね。吹き上がりもいいですね。で、バックカメラ、こんな感じでガイド線付きでついております。で、あとは、シートヒーターはですね、ついてますので、この時期のね、朝一の運転なんかもあったかいんじゃないかなと思います。はい。じゃあ、続いてトランク見ていきたいと思います。はい、トランクです。トリム類、綺麗な状態ですね。特に欠品しているところも、なさそうです。そして、助手席側。ドアトリムですけれども、こちらもね、綺麗ですね。こんな感じです。スカフプレートの方も綺麗な状態で、フロアマットも綺麗ですね。こんな感じの内装になっております。はい。では、続いてエンジンルーム見ていきます。はい。それでは、エンジンルーム見ていきたいと思います。ベルト周りですね。こんな感じで特に変な音は、ベルト周りからはしていなくて、エンジンの方も特に変な音はしていない感じです。で、エンジンルーム内も結構ね、綺麗な感じですね。こんな感じで、なかなか綺麗な状態を保っております。では、続いて試乗してみたいと思います。はい、それではロードスター試乗してみたいと思います。RF の、RS グレードになりますね。レカロシートが標準装備されているモデルです。で、この車はですね、純正オプションの BPS&、ブレンボキャリパーが装着されている、仕様になっております。まずクラッチですけれども、まあ、6万3000キロ
ちょっと超えてきたぐらいな感じですけども、まあ、全然問題なさそうですね、クラッチの方はね。つながりも特に、うん、問題ないですね。でミッションの入りもね結構いいですね。スコスコと入ります。そしてブレンボキャリパー、やはりこうブレーキのね、剛性感があっていいですね。このペダル踏んだ時のねこうしっかりした感じっていうのがね、やっぱりブレンボのキャリパー入ってると違いますね。なかなかこうやはりトルクもあって、この RF のね2リッターのモデルは速いんですけれども、この BBS のホイールが入っていることで、まあ、よりその足元が、軽くなってるんだと思うんですよね。すごくね軽快な感じで走り出してくれます。とてもねこう走っててね気持ちいい感じですね。ちょっと踏んでみましょう。警戒すごく早いですね。で、まあ室内に入ってくるような変な音とかはね特にないですね。なんかガタが出てるというような感じもないです。まあ多少ちょっとここら辺のねこのルーフの揺れによるミシミシ音は出てるんですけど、まあこの辺りはねどうしてもルーフが開くタイプなので仕方ないかなと思うんですけども、で今、暖房ですね、つけてまして、こちらの方もね暖かい風が出てきております。まあ特に何か不具合を抱えてそうというような感じはなさそうですかね。まあ本当全体的に軽快に走ってくれる感じで、うん、力強くていいですね。はい、こんな感じの、ロードスターになります。以上、試乗インプレッションでした。 HMR では納車前点検にて法定24ヶ月点検の実施とエンジンオイル、オイルフィルター、ミッションオイル、ブレーキフルード、冷却水の交換を行い、その他、車検に通らないオイル漏れやブーツの破れ、走行上不都合な箇所、電装トラブルなど修理してご納車しています。そして、ご納車後半年の点検を無料で実施し、以降半年ごとお車をお乗りの間はずっと無料で点検を行っています。皆様のご来店お待ちしております。